チャオ、こんにちは、パスタマニアです。今日は秋なのでトリュフ入りのカルボナーラを作りたいと思います。まあカルボナーラもね、作り方いろいろありますけど、僕は生クリームを入れない派です。もちろん生クリーム使って優しく作ってもいいと思いますよ。それでは美味しくできるでしょうか。最後までじっくりとご覧ください。黒胡椒は粗くひきたいので、今回はジップロックに入れて麺棒で叩きました。こうすることで飛び散らずに済みますね。多分他にもいい方法あると思います。ポイントはすごく粗くひくことですね。あえてペッパーミルを使わなかった。黒胡椒の風味がたまりません。自家製パンチェッタを粗めに刻みました。ベーコンでも大丈夫です。本当はグアンチャーレっていう頬肉のハムを使います。脂身が多い部分ですね。ペコリーノロマーノチーズ2人分で 50g ほどたっぷり使います。やっぱりチーズはおろしたてが一番おいしいです。まずパンチェッタを弱火でこんがりと焼いていきます。油がたくさん出るのでキッチンペーパーで吸わせて少し油を抑えます。こうすることであんまり重たくならずに済む。パスタを茹でるお湯に粗塩を入れます。グロッソといって粗いくひいた海塩ですね。今日のパスタは 1.9 ミリのブロンズ仕立て、太めのパスタが似合います。卵黄2個と全卵1個、チーズと混ぜ合わせていきます。先ほど引いた黒胡椒も半分程度入れて一緒に混ぜてよく練っていきます。茹で上がったパスタ、茹で汁を加えてパンチェッタと混ぜ合わせていきます。しっかり乳化させます。チーズと卵のペーストにパスタを混ぜて、こうすることでダマにならずに済みます。いい感じにクリーミーでしょ。
今日は特別なカルボナーラです。黒トリュフをたっぷりと上に、この香りがとってもいいですね。卵料理と抜群の相性のトリュフです。さらに最後に黒胡椒をまたかけて、贅沢な一品ですね。さあ食べていきましょう。ああやっぱり秋はトリュフですよね。特にこのね、黒トリュフよりももっといい白トリュフっていうのが何倍もお値段が高いのがあるんですけど、まあ、どちらでもトリュフには変わりないので、今日は黒トリュフたっぷりのカルボナーラでした。やっぱりカルボナーラのポイントはたっぷりチーズと粗挽きの黒胡椒。トリュフは最近はトリュフ塩とかトリュフオイルとかいろいろ出回ってますので、まあお好みのものを選んだらいいと思うんですけど、僕は今日は、オリーブオイルに漬けられた黒トリュフスライスを使いました。まあもちろんね、オイルもすごい香りが強いんで、まあそういうのを使って手軽に家庭でもトリュフ入りのカルボナーラが食べれるということで。では今日はこの辺りで、最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお目にかかりましょう。チャオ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 チベディアムチャオ。